こんにちは、マネチク、うなうよです。今回は2014年に配信され、その後伝説となったホラーゲーム、PT を再現しました。再現しながら気づいたんですが、この廊下、家として見るとかなり不自然なんです。今回は再現した廊下を巡りながら、PT のストーリーを、家、という視点から考察してみます。そして最後には、この廊下だけを手がかりに、PT の家がどんな家だったかを予想して実際に作ってみました。ぜひ最後までご覧ください。PT はコナミから2014年に PS4 向けに配信されたホラーゲームです。ゲームの最後に、小島秀夫監督が関わる新作、サイレントヒルズの体験版だったことが明かされます。しかし残念ながらサイレントヒルズはその後開発中止、PT も配信終了となりました。今では新しく入手できないこともあり、幻のゲームのような存在になっています。配信終了から10年以上経った今でも、怖かったホラーゲームとして上位に挙げられることの多い、強烈な作品です。舞台は L 字型の廊下と浴室、そしてスタート地点の暗い小部屋。プレイヤーはこの廊下をループしながら、リサという幽霊から逃げつつ、少しずつ変化していく家の中で謎を解き、ループからの脱出を目指します。ストーリーの解釈はいろいろありますが、今回はちょっと変わった視点で、家のディテールや建築の目線から考えてみます。PT のメインの舞台はこの廊下です。まず小部屋を抜けると、まっすぐな長い廊下が続いています。この廊下にはちょっとしたスペースがあり、観葉植物と棚が置かれています。そして突き当たりには、たくさんの写真が飾られたキャビネットがあります。最初のこの廊下を廊下1とします。角を曲がったこの廊下には浴室へのドアがあり、奥へ進むと右手にはキャビネット、左手には玄関ドアがあります。玄関付近は吹き抜けになっていて、2階が少し見えます。この廊下を廊下2とします。そして奥の扉を開けると階段があり、降りるとまた1の廊下へつながる構造です。PT のメイン舞台は基本的にこれだけです。ですが、たった1本の廊下に、驚くほど多くのメッセージが詰め込まれています。家の中を詳しく見ていきましょう。まず、この家の内装を見ていきます。床はヘリンボーン張りのダークウッド。ドアは4パネル構成で丸いボールノブがついています。天井周りには白く太めのクラウンモールディング。特に注目したいのが玄関ドアと窓です。玄関は中央のメインドアの左右に木製パネルが並んでいます。これはジョージアンリバイバルやコロニアルリバイバル系の住宅でよく見られる、玄関を格式よく見せるための装飾に近いです。窓も細かい格子で分割された縦長のダブルハングで、コロニアル系住宅の特徴とよく合っています。これらはどちらもアメリカの鉄卓によく見られる住宅様式です。外観までは確認できないので断定はできませんが、内装を見る限り、PT の家はアメリカのコロニアルリバイバル系、特にジョージアンリバイバルの雰囲気を持つ鉄卓として見るのが自然です。ちなみに資料館のペロン家もコロニアル系統です。建築年代のイメージとしては、1920年から1940年頃のアメリカ郊外鉄卓に近そうです。上流中産階級向けの少し格式のある家として見るとしっくりきます。ラジオで、同じ州で、という表現が出てくることからも、アメリカの住宅地、あるいは郊外の鉄卓として見るのが自然だと思います。次に家の中にある写真を見ていきましょう。廊下に飾られている写真からは別の時代も見えてきます。特に注目したいのが写真の人物の髪型です。前髪を横に流した丸いシルエットやしっかり残したもみあげは、1960年代末、70年代の特徴です。女性の膨らみのある巻き髪と大きなメガネは、70、80年代前半の記念写真の雰囲気とよく合っています。つまりこの家はもともと格式のある古い鉄卓で、70年代から80年代頃に一つの家族が暮らしていたと考えるとかなり自然です。けれど、その時間はある時点で途絶えてしまった。廊下に並ぶ写真は、その家族の歴史の断片のように見えます。では、家として見るとこの家はどうおかしいのでしょうか。普通の住宅なら、廊下の先には生活のための部屋があるはずです。でも PT の廊下にはそういった生活の部屋がほとんどありません。確認できる扉はほぼ浴室のものだけ、これはかなり不自然です。しかも廊下が不自然に長いです。作中の窓や家具、歩数から計算すると、1の廊下は11メートル前後、2の廊下は10メートル前後あるように見えます。普通の住宅の廊下は長くても5、6メートル程度で収まることが多いので、もし本当に11メートルあるとするとかなり大きな家ですね。もちろんゲームとしての演出もありますが、家として見ると、長い廊下に部屋のドアや収納がほとんどないのは、やはり違和感があります。そして普通なら階段は玄関ホール付近に配置されることが多いのですが、PT の玄関ホールには階段の痕跡がありません。本来この廊下には、リビングなどの各部屋への扉も、2階への階段もあったと考えた方が自然です。では、
なぜこれほど不完全な家が舞台になっているのでしょうか。おそらくこの廊下は、夫がリサを手にかけた瞬間の記憶だけを切り取った空間なのだと思います。サイレントヒルシリーズでは、罪やトラウマを抱えた人物の前に、その内面を反映した歪んだ空間が現れます。TT の廊下もその系譜にあると思います。浴室へ続く道だけが残されたこの空間は、リサの夫の罪悪感が形になったものと言えると思います。では、その罪は具体的にどんな事件だったのでしょうか。ただし、ここで一つ気になるのが、作中で語られる事件の内容です。TT の序盤では事件を報道するラジオが流れます。ラジオの内容を整理するとこうなります。日曜の昼食後に父親が台所で妻を銃で襲い、その後息子と娘も手にかけます。父親は車の中でラジオを聞いているところを発見されました。そして襲撃の数日前から父親が数字を繰り返していたとも報じられています。一見、これがリサ夫婦の事件の報道なのでは、と思えますよね。でも、実際に家の中を見ていくと、ラジオの内容と一致しない点がいくつかあります。まず子供の痕跡がありません。ラジオの事件では息子と娘も被害に遭っていますが、家に子供が暮らしていた形跡がほぼないんです。コート掛けには大人のものと思われる黒いコートが2着、写真も夫婦のものばかりで、子供が写った写真は1枚もありません。これだけ多くの写真が飾られているのに、子供の写真が1枚もないのはかなり不自然に感じます。唯一それらしいものとしてあるのはクマのぬいぐるみだけ。このぬいぐるみは、これから生まれてくる子のために用意されたものとも取れます。いずれにせよ、子供が暮らしていた痕跡がぬいぐるみしかないのは、やはり不自然だと思います。次に台所がありません。ラジオでは、台所で妻を手にかけた、とされていますが、TT の舞台に台所は存在しません。TT の廊下が、夫がリサを手にかけた罪悪感が反映された空間、だと考えるなら、ここはやはり引っかかります。しかもリサの事件は銃ではなく、刃物によるものとして示唆されています。ここでもラジオの事件とは食い違います。さらにラジオの事件は、日曜の昼食後、つまり日中に起きた事件ですが、リサの幽霊はナイトドレスのようなものを着ています。これは事件が夜起きたことを示唆しているように見えます。そしてもう一つ気になるのが、廊下の時計です。針は23時59分で止まっています。プレイヤーはリサが手にかけられたその日に閉じ込められているようにも見えますが、ナイトドレス姿であることと重ね合わせると、これはリサが手にかけられた時刻を示しているのではないか、とも読めます。そして家の中はゴミが放置され、棚や床は埃をかぶり、ゴキブリまで湧いています。ここまで家が荒れていることを考えると、リサの事件はしばらく表面化しなかったのかもしれません。でもラジオの事件では近隣住民がすぐに通報していますので、ここでも噛み合いません。あくまで私の考察ですが、これだけ不一致があると、ラジオで流れる事件とリサの事件は別物ではないか、と思えてきます。ラジオは同じ時代に起きた別の一家惨殺事件を伝えているのではないでしょうか。そしてリサの夫はその事件をラジオで聞き続けながら、自分自身と重ね合わせ精神をさらに壊していったのかもしれません。家の中のディテールから夫の人物像も見えてきます。廊下には酒の空き瓶が転がり、大切な家族写真が飾られたキャビネットには大量の薬とゴミが散乱しています。ゲーム内のセリフから夫は仕事を失い、アルコールに依存していたことがわかります。かつては家族の記憶を大切にしていた場所がこのありさまになっているということは、精神的にかなり追い詰められていた状態が見えてきます。途中から、ラジオは普通のニュースではなく、意味不明な言葉を囁くようになります。水道水を信用するな、警察を信じるな、そして謎の数列、204863。作中では似たような父親による事件が複数起きていて、数字を繰り返す、という共通点もあります。このラジオは、ただ事件を報じているだけではなく、聞く者の精神を壊し、同じような事件へ誘導しているようにも見えます。だとすれば、夫がリサとお腹の子を手にかけてしまったのも、ラジオの影響だったのかもしれません。ここでちょっと面白いのは、この数字を聞いたプレイヤー自身も、何の数字だろう、と頭の中で繰り返してしまうという点です。数字の意味を追いかけるほど、プレイヤーもまた数字を繰り返す父親と同じ行動をしてしまっている。リサの夫の追体験という点でとても面白い仕掛けだと思います。スタート地点の暗い小部屋についても見ていきます。プレイヤーが最初に目を覚ますのは、コンクリートに囲まれた殺風景な小部屋です。廊下の雰囲気とは全く違いますよね。住宅の内部というより、ガレージや倉庫に近い雰囲気です。ゲーム後半、ラジオからこんな情報が流れてきます。父親がガレージでホースを使って命を絶った。序盤のラジオの事件の父親は生きて発見されていました。だとするとガレージで命を絶ったのはリサの夫ではないかと思います。もしスタート地点のコンクリートの部屋がガレージを表しているなら、プレイヤーは夫が命を絶った場所で目を覚ましていることになります。
そこから扉を開け、夫が犯した罪の記憶の世界へ入っていく。こう考えると家の構造が一つの動線として綺麗につながると思います。最後に唯一出てくる部屋、浴室を見ていきます。浴室の汚れ方は廊下とは明らかに違って、ここだけ汚れ方の質が違います。浴室が異常に汚れているのも、現実の汚れというより、夫の記憶や罪悪感が形になったものかもしれません。ゲーム中、プレイヤーは廊下の壁に開いた穴から浴室の中を覗き込むことができます。そこで聞こえてくるのは、リサが夫に襲われる瞬間です。そしてプレイヤーは序盤、ゲームを進めるために細く開いた浴室のドアを覗く必要があります。この、覗く、という行為自体も、かなり示唆的です。夫はリサの浮気を疑っていたことがゲーム内で示されています。だとすると、浴室を覗き見る行為は夫の疑念や執着を、プレイヤー自身がなぞっているとも考えられます。ここまで見てきたように、PT の廊下は現実の住宅というより、事件の記憶や罪悪感が反映された空間のように見えます。では、その歪んだ廊下を手がかりに現実に住める家として組み直すと、どんな間取りになるのでしょうか。完成した間取りがこちらです。ゲーム内で確認できる廊下、浴室、吹き抜けなどの要素は残しつつ、現実の住宅として成立するように再構成してみました。外観は、アメリカンコロニアルリバイバル系の雰囲気を意識して、白い外壁、コーチ、黒系のシャッター、木製玄関ドア、白い柱などを取り入れています。ジョージアンリバイバル系の住宅は、玄関を中心に左右対称に作られることが多いので、今回は玄関を中央に置き、できるだけ左右のバランスが取れるようにしました。のですが、完全な左右対称にはなっていません。理由はゲーム内の玄関ホール2階部分です。玄関ホールを見ると、玄関に入って左側には壁と窓があるのに対して、右側は吹き抜けになっています。このディテールを拾うと、正面から見た時に2階部分が完全な左右対称にはならないんです。ここはジョージアン系の特徴とは少しずれますが、PT の廊下のデザインはそのまま残したかったのでこの形を生かしました。玄関を入ると、夫婦のウェディングフォトが置かれたキャビネットがあり、リサが現れる2階の吹き抜けが見える配置です。ここはゲーム内でもかなり印象的な場所なので、できるだけ PT の雰囲気を残しました。ただ、現実の家として考えるなら、玄関ホール付近に階段があるのが自然です。特にコロニアルリバイバル系の2階建て住宅では、玄関ホールから階段へつながる構成はかなり定番なので、今回は玄関の近くに階段を配置しました。次に問題になるのが、廊下の長さです。PT の廊下は、ゲームとしての恐怖を作るためにかなり長く、閉鎖的に作られています。そのまま現実の家にすると、廊下ばかりが長く部屋へのドアも少ない、かなり不便な間取りになってしまいます。なので今回は、PT の廊下のデザインは残しつつ、少し短めに調整しました。さらに現実の住宅として成立するように、位置の廊下沿いには書斎とキッチンへのドアも配置しています。廊下の途中にある浴室は、家の規模に対してかなり小さめです。だいたい4畳ほどでしょうか。このサイズだと、家族全員が使うメインの浴室というより、1階用のサブ浴室や来客用に近い印象です。そのため、2階にはもう少し広いメインの浴室も作りました。2の廊下を進むと吹き抜けの空間があり、ここは読書スペースになっています。さらに奥にはリビングがあります。室内には暖炉も5目に設置しています。コロニアルリバイバル系やジョージアン系の家では、暖炉はただ部屋を温めるための設備ではなく、その部屋の中心になる存在です。リビングや寝室に暖炉を置くことで、かつて格式のあった鉄卓らしい雰囲気が出るようにしました。さらに隣にはダイニングとキッチンを配置しました。ダイニングを真ん中に、リビングからも廊下からもアクセスできるようにすることで、現実の家として使いやすい動線にしています。そしてゲーム内でループの起点になる扉の先は、今回は夫の書斎にしてみました。閉じた空間であり、夫の内面や孤独ともつながりそうな場所として、夫の書斎に置き換えています。また、2の廊下の突き当たりの扉にある、階段を降りるこの空間のディテールを、ガレージのデザインと位置関係に反映してみました。中はスタート地点の小部屋を意識して、コンクリートに囲まれた無機質な空間にしています。2階はメインベッドルーム、浴室、子供部屋、リサの部屋、客間で構成しました。内装は、コロニアルリバイバル系の骨格に、住み継がれてきた古い鉄卓らしい重厚感を足したイメージです。濃い木製家具や柄の強いラグ、やや暗めの照明によって、70、80年代に家族が暮らしていた家の生活感も出しています。ここは夫婦のメインベッドルームです。1階の浴室が小さめだったので、2階には家族用のメインバスルームを作っています。
さらに、これから生まれてくる子のための部屋も用意しました。ぬいぐるみがあったことを考えると、これから生まれるはずだった子供の部屋が準備されていた可能性はあります。まだ使われていないけれど、準備だけはされている部屋、そう考えると、この家の悲しさが少し増します。さらに、リサの部屋も作成しました。夫婦の寝室とは別にリサの部屋を用意したのは、夫婦関係がすでに壊れかけていた可能性を考えたためです。同じ家の中にいても、2人の距離はかなり離れていたのかもしれません。実際に建築してみると、廊下をかなり短く調整したにもかかわらず、家全体はかなり大きくなりました。今回想像した BT の家の床面積は坪数で言うと約74坪、アメリカ式に換算すると約2645平方フィートです。アメリカ国勢調査局の直近のデータでは、新築一戸建て住宅の床面積中央値は約2200平方フィートとされています。日本の感覚ではかなりの豪邸ですが、アメリカ郊外の住宅として見ると現実離れした巨大住宅というほどではないんですね。複数の寝室、書斎、ガレージ、2つの浴室を備えた上流中産から裕福な家庭の郊外邸宅として見ると、十分あり得る規模です。あくまで私の想像ですが、PT の家は普通の小さな一軒家ではなく、もともとはかなり余裕のある家だった可能性が高そうです。本来なら、普通に幸せな家になれたはずの空間です。それが事件によって、閉じた廊下だけの世界になってしまった。そう考えると、PT の怖さは幽霊やルークだけではなく、本来あったはずの暮らしが失われていることにもあるのかもしれません。今回は、家という視点から PT の廊下の謎を考察してみました。普通の家ならあるはずの生活のための部屋がなく、廊下は不自然に長い。そういう小さな、この家はおかしい、という根本的な違和感も、恐怖につながっているんだなと感じました。今回の詳細な考察はブログにもまとめているので、気になる方はチェックしてみてください。以上、PT 再現とストーリー考察でした。次の動画では PT の廊下を掃除していきます。ぜひそちらもご覧ください。次はこの建物を再現してほしい、など、コメントでリクエストもお待ちしています。ここまでご視聴ありがとうございました。